私は犬年なんですね。そして犬が大好きです。我が家にもティオという白い柴犬がいるんですが、でも15歳になってだいぶ年を取ってきました。つい2週間前に何も食べなくなってしまって病院に連れて行ったら脾臓を患って大変厳しい状況。実は今危篤状況でもう生死の間さまよってるんですが、親分が代表選挙を戦って帰ってくるまでは自分も頑張ると今病院を行ったり来たりしてるんですね。やっぱり家族の中にペットがいる、動物がいる、そして子供たちもその生命の尊さ学んでいくんだと思います。もうティオと散歩するのが、あるいはティオと日曜日の朝食をカフェに食べに行くのが本当に楽しみだったんですが、なかなかそれが叶わなくなってきた。本当に辛いところです。皆さんも動物愛護、ぜひとも協力してくださいね。